やっと梅雨も明け、本格的な夏がやってきました。このところ水銀中もうなぎ登り、車の排気ガスと騒音は不快指数を一層跳ね上げます。やりきれない暑さに街中がぐったり、そして車の事故も増える一方です。車には人一倍関心を持っているという浅岡幸次さんが事故防止について総理府の古谷副長官と対談。だが休日ともなれば事故など何のその、暑くて騒々しい都会を離れようとドライバーは一斉に海へ向かいます。そしてお決まりのスピード違反。運よく海にたどり着いたものの、浜も車と人の大変な洪水、海辺にまで交通地獄を持ち込んでいます。全く都会並みの雑踏と騒音、事故防止もこれではままならないよう、せっかくのレジャーもとんだ南洋苦行と言わねばなりません。